誰？こんな朝っぱらから。よう。はあ、あなたは昨日の。邪魔するぞ。おい、勝手に入ってくんじゃねえ。キュータがいるのは分かってんだ。おとなしく出しやがれ。お前、よくものこのこと。覚悟できてるんだろうな。待ってほしいっぱ。この人はヤッサン、おヤッサンの息子さんなんだっぱ。大将の息子だ。でもこいつ寿司屋じゃなくて型抜きの屋台に。寿司職人はもう諦めた。今はしがないお祭り男だ。カワロー祭りはなんとか乗り越えたが、今度は硬貨大会が控えてんだ。その日、宮里は歴史上で一番の混雑になるだろうよ。さあ、戻ってこい。お前だって別に本気で外に出ようとは思ってなかったんだろう。そう、だけど。連れてきたぜ。親父。どうしたってんだ。大丈夫か、親父。卵酒だ。疲れに効くらしい。ありがとな。だが卵なんていつの間に買ってた。一体何に使う気で。どうでもいいだろう、そんなことは。それより団長だったか。お前らのおかげで助かった。礼を言わせてもらう。おやさん、おやさん、返事してっぱ。落ち着け、キュータ。体を揺らすのは危ねえ。まずは医者を。おい、てめえ、どういうつもりで。息はある。接触への反応は正常。脈拍もやや早いが正常の範囲内だ。外傷は特に見当たらないな。おそらく極度の疲労が原因だろう。安静にできる部屋はあるか。
つも通りネタを確かめてたら急に意識が飛んじまって、あんたたちがいなきゃ危なかった。ここらが潮時なのかもしれねえな。あの金髪の姉ちゃんが言ってた通り。親父、ぐんぐん上がるクオリティーオブライフって、エビの姉ちゃんが置いてった本じゃねえか。あの姉ちゃん、ゆうべ閉店した後にうちに来たんだ。夜分にごめんなさい。過度な労働が与える悪影響について直接お話がしたいと思ったの。あんたかい。俺は大丈夫だ。ほっといてくれ。それじゃあ地下のカッパたちは？え、あんたどこでそれを？を笑顔にする前に、まず提供するあなたたちが心から笑えなければ意味がないわ。胸に手を当てて考えてみて、何のために働いているのか。考えるまでもねえ。お客さんを笑顔にするためだ。そのためにおら。それではダメよ。なんだと？確かにお客さんを笑顔にする、それは素敵なことよ。仕事のやりがいの一つよね。でもね、労働っていうのはやりがいだけではダメなの。楽しいから続けられる、喜んでもらえるから頑張れる。心はそれで満足かもしれないけど、体の方はそうはいかない。きちんと自分をいたわることも大事なの。だから、あなたやカッパたちがボロボロになるまで働くのは絶対に間違ってるわ。やりがいだけではダメ、その通りなのかもしれねえって思っちまったんだ。今までただひたすら宮里ののれんを守るために歯を食いしばって突っ走ってきた。でもよ、無理して倒れてこのざまだ。姉ちゃんの話をまんま証明しちまった。ごめんな、キュータ。俺は大バカ者だ。おやっさん、カッパたちにも俺のせいでたんまり負担かけちまった。俺は店を閉める。少なくとももうこの夏は。話を聞いてただろう。親父だって閉めたくて店を閉めるわけじゃねえ。宮里の看板の重さは誰より親父は分かってんだ。だから今まで続けてきたんだろう。寿司を握ってみせるっぱ。
の握りってのは代々の大将にしか伝わってない。キュータも知ってんだろ。ああそうだ、宮里の長い歴史の中でカッパが寿司を握ったことなんて。おやさんは歴史のために寿司を握ってたの。カッパ、本当に大切なのは目の前のお客さんの笑顔。そうじゃないのカッパ。そりゃ問題はそれだけじゃねえ。寿司の握りってのは途方もない技量が必要なんだ。情けねえ話だが、俺には親父のような握りは全くこなせなかった。お前一人で親父みたいに立ち回れると本気で思ってんのか。それは団長さん、地下での作業は俺たちが手伝おう。そうすればカッパたちの負担も軽減できるからな。人間がネタを仕上げようってのか。ネタが完成する工程に興味がある。現場で体験できるのは俺にとっても都合がいい。ハハ魚の調理か。まあこういうバカンスもありかもな。ベアは洗い物担当ね。あんたが魚さばいたら全部甘いお寿司になっちゃう。分かったよ。お菓子作りの片付けで鍛えた洗い物の腕バッチリ見せてやるからな。みんな、宮里の伝統を潰す気か。伝統も大切だけど、もっと大切なこと、きっとあるはずだっぱ。キュータはお客さんにも大将にも父ちゃんにもヤスさんにもみんなに笑ってほしいだっぱ。みんなを笑顔にか。現実味のねえ理想だが、それがなきゃ始まらねえよな。職人の道は修羅の道だ。覚悟はできてんだろうな。おやっさん、それじゃあ。くそ、付き合ってられるか。さて、頭を落として魚を三枚に下ろしたら、次は柵取りだっぱ。柵取りだっぱ。柵。確かネタとして切る前のブロック状の切り身のことか。ああ、ネタになることを念頭に置きながら切り分けていくんだっぱ。まさか人間たちに魚のさばき方を教える日が来るなんて。おやっさんの言うことなら俺たちは従うだけだった。でもあの時のキュータの言葉。キュータ、どういうつもりだった。帰ってきたと思ったらよその人間と一緒に寿司を握るって。しかもおやさんが人間に地下での作業を教えてやれって。うん、キュータ挑戦してみるんだっぱ。握りはおやさんの、裏方は俺たちカッパの仕事だっぱ。お前は何を考えてるんだっぱ。
何度も言ってるば、俺たちはおやつさんのために。父ちゃんが笑えなきゃ意味がないんだば。おやつさんのためだから苦しくても頑張る、それだけじゃダメなんだば。寿司職人はキュータが目指すキュータの仕事だば。キュータはキュータの寿司でみんなを笑顔にするんだば。怖がってすぐに丸くなるあのキュータが、一体外で何があったんだば。マイタさん、生の方はこんな感じでいいか。そのまま食べるならこれでいいっぱ。でも寿司のネタにするなら。マイタさん、無理はせられん、休まねば。大丈夫っぱ。それより切り口はもう少し。やり直しっぱ。このシャリはただの酢飯だっぱ。同じじゃないのそれ。酢が混ざっただけじゃシャリとは呼べないんだっぱ。だったらもう一回。ほら見てくれ、置いてあった下駄全部綺麗に洗い終わったぞ。いやー、さすが私だな。こんなキンキンに冷えた水で洗い物できちゃうなんてな。もう手がかじかんじゃったけど、いや、なんていうかすごいやり遂げたって感じだよ。はい、これ残りの下駄だっぱ。さっきのは半分の半分で、あとは長皿とお宮用の桶も。まだあるのか。それにそんなにいっぱい。嘘だろ。無理そうだったら残りは私が。無理なんかじゃない、全然無理なもんか。おりゃー。寿司の見た目はなんとか形になってきたけど、ちょっと少なかったっぽ。おやっさんみたいに毎回ぴったりにできないと。大将さんのとほとんど同じに見えます。ほう、梅か。ヒアズさん、ケータ、団長さん、修行のついででいい、俺に梅を握ってくれないか。大見えを蹴るからどんなもんかと思ったが、まるでダメだな。てめえらに寿司を握る資格はねえ。お客さんはな、シャリの上にネタ乗っただけのもんが食いたいわけじゃねえんだ。寿司なんぞ見かけだけだ、親父の腕には遠く及ばねえ。ま、半端もんの俺の腕に驚くようじゃ客前になんて立てるわけがねえ。分かったら、とっとと諦めろ。こんなにすごいのに、どうして寿司職人の道を諦めたんだっぱ。宮里の看板は親父が握る寿司なんだ。
その梅はキュートなものだ。腹に余裕がありゃ食ってみろ。ヤスさんの握り、すごかったですね。でもまあ、こいつのもキュータのもヤスのも見た目はあんま変わらねえように見えるけど。いや、二人とも。あ、ジークフリートさん。キュータがカウンターに立つために足場を作っただろ。調整しようと思って見に来たんだが、団長もキュータも元気がないようだな。何かあったのか？なるほど。彼も修行の道に身を置いていたものだ。きっと考えがあるのだろうが。それでキュータ、ヤス殿の梅は食べてみたのか？ううん。今食べてみるっぱ。シャリの上にネタが乗っただけか。俺は料理にあまり詳しくはないが、ビストロフェードラッヘを手伝って分かったことがある。それは料理は客一人一人に楽しんでもらうためのものだということだ。男性か女性か、子供か大人か、常連客か新規客か、何人で来たのか、同じ客というものは存在しない。ただ寿司を作るのではなく、目の前の客に出すための寿司を握らなければ意味がない。ヤス殿はそう言いたかったのかもしれないと思ってな。確かにキュータは大将の寿司に近づけることばっかり考えて。カバッ、はあ、どうしたんですか？そうっぱ、大切なのは目の前のお客さんの笑顔。こうしちゃいられないっぱ。
と、これは実に美味である。酒が飲みたくなるではないか。うんうん、こりゃ大したもんだ。ユディスティラ島の連中も呼んで食わせてやりたいよ。そっか、二人は寿司初めてだったよな。お酒はないけど喜んでくれてよかったっぱ。なあキュータ、寿司職人への挑戦楽しんでるかい？うん、すっごく。たくさん失敗もしてるけど。どんどん宝物が増えてるみたいだね。さてさて、うまいもんの礼はとびきりうまいもんで返さなくちゃだ。こうしちゃいられないよじいさん。あたしらも本腰入れて最高の魚ってのを取ってこないとね。受けたまわった。最高の寿司には最高の魚。松が良いキュート。団長さんが握った寿司だった。父ちゃん、みんなも寿司は握るだけじゃできないっぱ。同感だな。俺自身が作業に当たって感じていた。ネタに合わせた包丁使い、適度に返しを効かせる技量、マイタの調理したネタは見事だ。お、口の中でほどける絶妙なシャリ、ハスオさんの仕事でしょ。カパ、オイラの名前を。ちょっと、仕事を教えてくれた人の名前を私が忘れるとでも思ってる？その日の米と水に合わせて調整するのとかさ。悔しいけど、私にはまだまだ真似できない。下駄はヨシコさんと一緒に洗ったけどさ、水はノースバストの湖より冷たいし、皿は次から次へと山になってくるし、ぬめぬめてなかなか綺麗にならないんだ。お菓子作りで洗い物には慣れてるつもりだったけど、全然勝手が違くて大変だったよ。ヒュー、生臭さが残らないように頑張ってるっぱ。全部がそうだっぱ。ガリもサビもノリもみんなで作ったものだっぱ。寿司はお客さんの笑顔はみんなの仕事でできてるんだっぱ。いやー、本当にうまいよ。キュータも団長もすごいな。これはカシウスの評論もすごいことになるんじゃ。って夢中かよ。せめて何か言って。寿司はおやっさんのもの、ずっとそう思ってたな。でも、どうして今日はサビを入れていないんですか？あれ？私のは入ってるよ。ルリアさん、サビがツーンとしててちょっと辛そうだったから抜いてみたんだっぱ。そうだったんですか。確かにあのツーンはまだ慣れなくて。はあ、一人一人に心遣いができるとは大したもんじゃねえか。おやっさん、体はもう大丈夫だっぱ。弟子の晴れ舞台に横になってるわけにもいくめえよ。
それよりキュータ団長さん、大事なもんを掴んだらしいな。うん、ヤスさんのキュータに握ってくれた梅が気づかせてくれたんだっぱ。ヤスさんの梅、キュータの好きなシャーモンが一貫多かったんだっぱ。それにキュータの小さい手でも食べやすいようにシャリが少なめになってたっぱ。あのね、父ちゃんたちの分も寿司を握ったんだっぱ。みんなの好みに合わせて仕上げてみたんだけど。カパ？何を言ってるんだっぱ。商品の寿司を俺たちが食べるのは修行の一環として許可したんだ。遠慮なく食べてやってくれ。おやっさんが言うなら。パパパパパ、キュウリとはまた違って甲をつつけがたいっぱ。カッパパパ、おいらはこれを食べるために生まれたのカッパ。ほら、マイタも食ってみるも。わかったパ。でもさすがにお兄さんが。指導によるものだ。まだまだ荒い部分もある。でも筋は悪くないっぱ。言ってる意味は分かったようだがな。ヤスさん、梅を一人前もらおうか。あいよ。この前の寿司もどきに比べりゃだいぶマシだ。だが親父には届かねえな。そうかもしれないっぱ。でもキュータはここに立つっぱ。もう好きにしろ。愚足がすまねえ。だがな、あいつは硬貨大会の準備で手一杯のはずなんだ。それでもお前たちの様子を見に来るってことはやっぱり気になるんだろうよ。大将さんはヤスさんに戻ってきてほしくはないんですか？河老祭りも硬貨大会もうちの神社が場所を提供して全体を取り仕切ってんだ。祭りや硬貨大会の運営は他の門に任せてもいいとは言ってあるが、あとはあいつが決めることさ。キュータ、寿司うまかったっぱ。父ちゃん、へへへ、おそ松さまっぱ。今日やっとおやっさんが何を大切にしてたのか分かった気がするっぱ。ありがとうっぱ、キュータ。ちゃんが笑ったっぱ。ねえ、ハスオさん、今の見たっぱ。見たも何も、寿司食べてるみんなを見てずっとニヤニヤしてたっぱ。カッパパ、俺がニヤニヤ。まあ、今日はオイラも久々に笑った気がするっぱ。毎日気まぐれなシャリの面倒を見てきてよかったなって。ハスオは泣くのかっぱ。ああ、鼻水を垂らすんじゃないっぱ。ハスオさん、ちょっとキュータ、私の師匠に何してくれてんの。ゼタさん、師匠ってキュータ、おかわりを頼む。報酬は積み増ししよう。
すごい数です。広場の方まで並んでますよ。準備全部できたっぱ。団長さん、いよいよ回転だっぱ。ひゅー、大丈夫だよね。ありがとうっぱ。キュータ、きっと一人じゃここまで来られなかったっぱ。今ここにいるのは、一緒にカウンターに立ってくれた団長さんのおかげ。だからね、キュータ、今日は精一杯頑張っぱ。そんな、店は休むはずじゃ。私の本を読んでも続けるということは、何か対策を練ったということかしら。胸騒ぎがするわ。念のため様子を見ておいた方が良さそうね。胸騒ぎがするわね。様子を見ておかなくちゃ。